Rated T for Teen。 また巻物が。ドミグラが歴史の改変を引き起こしたんだわ。歴史を大きく歪ませて、時の狭間に穴を開けるつもりね。早く何とかしないと。ドミグラ、時の狭間に閉じ込められたまま、ここまで強力な魔術が使えるようになっているなんて。確かにこの時代に地球は一度消されてしまいます。でも悟空さんたちは瞬間移動で助かるはずなのに。ドミグラも早く時の狭間から抜け出そうと急いでるのかしらね。なんとかしないと。でもその前にもう一つあったでしょ、歴史の改変が。ええ、ドミグラがピッコロさんを操ってましたね。時の海王神様、どうすればピッコロさんを正気に戻せるんですか。そうね、洗脳の魔術を打ち破るには魂のこもった熱い一撃を体に刻むしかないわ。つまり思いっきりぶん殴ればいいの。本当ですよね。神様は嘘つかない。ドミグラが何をしてくるか正直予測できません。大変でしょうがお願いします。なかなかの腕前。さが私の幻影を倒したところでピッコロの洗脳は解けない。私の力でピッコロの能力も上がっているしな。さあ、お前たちに歴史の改変を修正することができるかな。死ぬ！ブラックさん！
今のは全然本気じゃなかったね。驚いたよ。ここまでやると。さっきは休ませてもらった。どこのどいつか知らんが、借りは返させてもらう。戦うつもりか。違う、貴様を殺すつもりだ。おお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 おGrrrr!
ジフィールド。これは本来の歴史の流れじゃない。なんだお前は。なんだっていい。お前を倒すことは変わらない。ごはん。そうだ、まだ全てが終わったわけじゃない。いいですか、もっともっとルーと戦い続けてください。歴史の改変を食い止めるチャンスはまだ残されている。どうこなくっちゃね。ナメック星のドラゴンボールで復活できる。たまには地球の奴らにも責任を取らせてやるんだ。これで最後です。父さんと一緒にマジンブルーと戦ってください。聞こえるか、世界の人間ども。今あるところでマジンブーと戦っている戦士がいる。そこでお前たちの力を借りたい。力を合わせてブーを倒すんだ。オラに攻撃可能なタイミングを上げてくれ。頼む。はい、ブーを消すにはこれでも多分まだ足りねえぞ。分かってる。こいつもこいつも俺の言うことなんか信用しやがらないんだ。あいつ巨人ども、さっさと協力しやがれ。出た。なんでみんな分かってくれるんだよ。そがら、いい加減にしろ。さっさと協力しないか。このミスターアサダン様の頼みも危険というのか。驚いたよ。離れてろ、おめえたち。行くぞ。くたばっちまえ。おい、あいいいい。つくしま、つくしま。あとちょっとなのに。あ、
手間取りやがって。やったのか、やったんだな。地球の諸君、恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。もうパパってば。しかし本当すげえやつだったな。今度は一対一で勝ってみせる。いやー、お二人ともお疲れ様でした。そうそう、あんたもよく頑張って。ん、アリ、ん、すごい、本当にすごいですよ、あの魔人ブーを倒してしまうなんて。でも恐ろしいのは、ブーさえも利用するドミグラの魔術よ。時の海王神様、ドミグラとは何者なんでしょうか。7500万年前に私と戦った悪の魔術師よ。奴は自ら魔人を名乗り、時々と時の巣を我が物にして、自分の望み通りの世界を作ろうとしたの。時間を思いのままに操るということですか。とんでもないやつですね。その時に時の狭間に閉じ込められたんだけど、そこでずっとパワーを貯めていたみたいね。パワーを7500万年も。あ、今、私のこと7500万歳以上なんだって思ったでしょう。え、いえ、思ってませんよ。実年齢なんて関係ないんだから。私よく年の割に若く見えるって言われるし。そうですか。あの、時の海王神様、俺たちはこれからどうすればいいでしょうか。奴は危険すぎるわ。絶対に外に出すわけにはいかない。歴史の改変を食い止め、時の狭間から出さないようにするのよ。わかりました。過去も未来も魔人の好きにさせるわけにはいきませんからね。あともう少し、もう少しだ。毎度
ようこそ。こんにちは。よし、それじゃ行くわよ。今さら後悔しても遅いんだからね。大丈夫かな。できるだけ手加減してあげてくださいね。思ったよりやるじゃない。ビーデルさん、もうその辺でその人の力を認めてあげても。なーに、ごはんくん、あなたもこの人の味方をするわけ？いや、そういうわけでは。頑張ってください、ビーデルさん。降参よ。確かに言うだけあってなかなかのものじゃない。はあ、無事に済んでよかった。
何？ようこそ。僕が相手だ。行くわよ。ちゃんと守っているから安心して戦いなさい。いいだろう。俺が決めてやる。戦いが欲しいのは何もサイヤ人だけじゃないんだ。この人すごい。どこにこんな力を隠していた？やるな。だが勝負はこれからだ。見てきた。ごはんくんの修行の成果ね。
ちは。何？ようこそ。よし、始めるか。行くわよ。修行を思い出すんだ。戦いじゃないぞ。俺に殺されたい奴はドイツだ。同じサイヤ人なら分かった。俺に勝てたとどうなるか。おう、楽しそうなことやってるじゃねえか。オラも負けてくれ。俺がこのベジータ様が冒険されているだろ。ワクワクしてきただろ。お前かっこいいぞ。やるな。見してやる。スーパーサイヤ人を超えた力。はあ、この人すごい。はっ！
トレーニング代わりに相手をしてやろう。覚悟はできているか？あんなトリッキーは騙さねえぞ。いいよ、もうバッチリだ。もうほとんど教えることはないんじゃないかな。こんにちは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 。なに？なに？なに？ようこそ。さあ、僕が相手だ。行くわよ。
動開始だ。修行の成果ね。よし、始めるか。行くわよ。こんなことで、果たしてあなたに泣きそうよ。邪魔だよ、消えちゃえ。すごいな、お前。これ、驚いたぞ。ないぞ、みんな弱そうだ。だから倒してやる。うやー。俺と戦うつもりか。
どもでも。私はできるだ。今のはちょっと痛かったぞ。もうバッチリだ。もうほとんど教えること。何？こんにちは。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 何？何？何？マイルド。マイルド。いらっしゃいませ。いや。
うむ。俺たちの他にも彼女が。どうなってやがる。なんて攻撃だ。予想以上だ。まるでスーパーサイヤ人のバージョン級だ。そう、俺は未来を変えられない。あれ、このまま終わると思うなよ。この俺が無様だ。はだぜ。やっぱりダメかも。
俺たちの他にもそんな奴まるでスーパーサイヤ人のバーゲンセール。ちくしょう！なんて攻撃だ！予想以上だ！こいつ、強い！こんなことでは。こんなところで倒れるわけには。
ごはんくんの修行の成果ね。さあ、僕が相手だ。行くわよ。お前は後回しにしろ。お前か。覚えているぞ。前俺にボコボコにやられたやつ。バカ野郎、前の俺と同じだと思ったら大間違いだぜ。時間が限られてるんだ。早速前とは全然違う俺を見せてやる。想像以上だぞ。いいぞ、腕を上げたね。強いな。
配してたのかな。あんた、まさかタイヤつくなのか。よし、行くか。雑魚が、よほど殺されたやつなら、よかろう。まあ、ここまで強いなんて思ってなかったぞ。よく聞いろ。俺はお前だけは許さない。絶対絶対絶対だ。許さないぞ。撃ち殺してやる。これ以上はまずいぞ。何一発だった。これ以上はまずいぞ。やるな。やり抜いたぞ。まだ決着はついてないぞ。できるじゃないか。どうやら手加減はいらないようだな。まさかこんなところで。いいよ、もうバッチリだ。もうほとんど教えることはないんじゃないかな。何？こんにちは、こんにちは、こんにちは、こんにちは。ようこそ。僕が相手だ。負けないんだから。始めるぞ。用意をしろ。刀の用意だ。お前嫌いだ。さっきいじめただろう。
ところで魔人ブーと戦っている戦士がいる。そこでお前たちの力を借りたい。力を合わせてブーを倒すんだ。こんなにやべえやつが相手だってのに、ワクワクが止まんねえぞ。よし、カカロット、始めろ。やるな、ベジータ。見直したぞ。カカロット、俺がなんとか少しでも時間を稼ぐ。あとは貴様が地球のバカどもを説得しろ。全宇宙の運命をかけた戦いになるな。うん、相当だ。みんな頼むから電気を上げてくれ。何が必要なんだ。空に手上げてくれ。早く。貴様ら、いい加減にしろ。さっさと協力しないか。このミスター・サタン様の頼みも危険というのか。俺が魔人ブーを倒してやるから、早く力を貸さんか。まあしょうがないかね。そうでも言わんと奴ら信用せんか。相当苦労したんだけどな。こんにちは。
ようこそ。いらっしゃいませ。毎度。いいもの入ってるよ。いらっしゃいませ。ようこそ。さあ、僕が相手だ。行くわよ。こんにちは。
頑張りましょう。油断して手を抜いた僕が甘かった。ここからは少し本気でいきますよ。ここまでにしよう。しかし驚いた。仮にこんな底力があったなんて。やっと本気のご飯手を見れたわ。嘘でしょ。どうしたらそこまでやれるの。こんにちは。こんにちは。なに？こんにちは。毎度。いいもの入ってるよ。ようこそ。
何？